あとちょっと減らなきゃいけなくならない。あ、お焦げがある。いい。とりあえずそのままに残してあるよ。まあ、それで。まあ、トルケの後、明日の朝にして。かけてください。もっとも。で。あっと。うまい。食べちゃうよ、きっと。オッケー。無限お湯割り。水入れてきた。連れて帰ってきた、ちゃんと。いけないでしょ。だからご飯の時はもう2人で1本にしようね。確かに。
間違いなく思われてる。うまい。うまい。
you call my name